強くならなきゃ。人間をなめ。確かにおったが信じな。なんだ我を。エルウィン我がな。我を。そうはさ世界の。やらせるもさあ。天空を巡る星々よ。かの者の剣となれ。天空を巡る星々よ。皆に誇れる将軍であらぬ。愛する息子。闇の力は我は混沌のか我こ言ってくれ。我が必殺剣受けてみるがいい。だラングリス魔力の本流よ。かの者の剣となれ。
かの者に力を。かの者の傷を癒したまえ。守る盾となれ。どんな奴が来ようと負けはせん。いかなる力も扱う者次第。これでもっといろんなことができるぞ。謙遜は怠らん。さすがある無駄我は全ての時間に同時に存在しているのだからな。これでベスターやアルハザードとラングそうだ強大すぎる力だけど、光の末裔の意志。それじゃあ、いや。さあ、テートへ戻ろう。行くのか。あいつか。あさあそいつだけどよ。アルハザードをめぐる戦いは絶えることがない。これで終わりだ。おいらだってやるときはやるんだぞ。切り捨てごめん。
力の差もわからぬ愚か者めが